23年のさくらは自分でも予想外のいい結果をいただくことができて、自分の中ではそれで満足してたんですけど、24年のさくらは年齢的にも最後の年で2連覇できたらすごいんじゃないっていうのを家族が勧めてくれたので出た大会で、ちゃんと最優秀賞を取るっていうのを目標にして出た大会だったので嬉しかったし、達成感もあったし、その挑戦させてくれた家族といつも指導してくださる牧先生に感謝の気持ちを伝えることができた大会でした。去年はそのさくらの後にも他の大会でも夏にオーバーオール取ることができて、東京でもそのチャンピオンシップとグループに出て両方とも入賞することができて、自分の中でやってきた中で一番賞を取れた年だったので、すごいやりきった感はあって、そのグループに出るっていうのが小さい時からその平和に出ててすごい憧れのステージだったから、その夢が叶ったのもあるし、7人っていう少ないメンバーだったんですけど、その中でもリーダーをやらせてもらって、そのダンスはもちろんだけどそのみんなをまとめたりとかするそのダンス以外の面でも学ぶことがあったし、成長することができた1年でした。中学生と高校生って感じでやってて、その浜松のレッスンとその藤枝のレッスンの子たちでいつもレッスンしてる子と違う子とその合同でやるって感じだったから、そのやっぱ分かれちゃうところもあって、それをどうやってくっつけるかっていうか、みんなの意見をどうやって聞くかが大変だったかな。朝普通に学校に行ってレッスンが夜からなんで、それまではその友達との時間も大切にしたいのがあるんで、その学校に放課後残って課題やったりとか、みんなで朝食べに行ったりとかしてからレッスンに行きます。レッスンの日はコンペがあったりとかするとやっぱ忙しくなるから、その学校とかもサボりがちにはなるんですけどその平和の時はそのコンペがモチベだったんで、その練習に行くために学校に行ってました去年はどちらかと言ったらその結果重視で頑張ってきたんですけど、今年は結果だけじゃなくってその自分の踊りの質を上げるのが目標なので、その一回一回のレッスンとかも今よりもしっかり受けるのも大切にして、あとは基礎をもう一回一から見直したいなって思ってます。体力がないんでサボらないようにすることです。そのさくらを通して知っていただく方が増えて、声をかけてくださる方も増えて、毎回すごい嬉しいです。これからも諦めずに頑張るので応援お願いします。よろしくお願いします